こんにちは、渡辺隆介です。今日はディミニッシュについてお話していきたいと思います。ディミニッシュって聞くとちょっととっつきにくかったり難しいなって思う方もいるかもしれません。で、これの要因の一つにディミニッシュってそのコード進行の流れや位置によって機能が変化するんですよね。これが難しく感じる要因の一つかなと思います。それで今回はそのディミニッシュ機能を解説していきたいと思います。すべて動画にしてしまうとかなり長い動画になってしまうので、今回はその中の一つドミナント7の役割を持つディミニッシュ、これについて解説していきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。このドミナント7の機能を持つディミニッシュ、これが出てくる曲っていうのを、参考にしながら紹介していきたいと思います。まずIt could happen to you というスタンダードがありますよね。これの最初の部分で、ここでディミニッシュ、E ディミニッシュっていうのが出てきます。で、譜面によってはここがセブンスに書かれていたりもしますよね。ということで、このセブンスで表している時であれば C7 で、ディミニッシュであれば E のディミニッシュ、この E フラットのキーから見ると1度シャープのディミニッシュですね。で、ここの機能っていうのがさっき挙げたこの C7 の機能と同じ機能を持っています。で、これどういうことかというと、この E のディミニッシュを見てもらうと分かるんですけど、この E のディミニッシュを C7 の視点から見てみるとすごく分かりやすいです。この E の部分がメジャーサードですよね。3度で、セブンスで、フラットナインス5度という感じで、完全に C7 の機能を持っている音になります。それで例えばこの E ディミニッシュの E の部分を C の音に持ってくる、6弦の8フレットにこの E の部分だけを持ってくる、こうしてみるともう完全に C7 のフラットナインスが作られます。6弦からルート、4弦がセブンス、3弦がフラットナインスで、2弦が5度ということで、完全にフラットナインスですよね、 C7 のという感じで、ここの進行だと1度メジャーから本来であれば6度セブンに行って2度マイナーに行くのが結構オーソドックスな進行なんですけど、ここをディミニッシュを使って1度から1度シャープディミニッシュで2度マイナーに行く、ここの経由するこの6度7をディミニッシュに変換したコード進行となっています。で、特徴的なのはやっぱりここのベースラインが1度からそのまま半音ずつ降りて2度マイナーに到達するのが特徴ですね。で、その後も同じような感じなんですけど、このまま半音でまたディミニッシュが作られて3度マイナーに到達するような進行が作られています。で、ここもこの2度マイナーの後にシャープ、F シャープじゃなくて D7 でドミナントを作るのがオーソドックスな進行ですよね、このマイナーに対して。で、そこをまたディミニッシュでこの半音で上がっていくような進行が作られています。それでは実際の音使いについて見ていきましょう。まずこちらの1度メジャーの後のこのディミニッシュ、先ほども言ったようにドミナント7の C7 の機能を持っているので、同じように C7 の上で使うようなフレーズが使えます。例えばこういう HP5 っていうフレーズはもちろん使えますね。ここで Fm に行って、で、次のここの F シャープディミニッシュのところも D7 の上で
使えるフレーズが使えます。こちらももちろん HP5 が使えます。はい、こんな感じでこのディミニッシュのフレーズとして使うのではなくて、ドミナント7とこう仮定して自分の頭の中で変換してこういうフレーズを使うと今まで覚えたフレーズで弾けるのですごく便利です。それでは別の例を出して解説していきます。例えばこの E フラットの同じキーで3度マイナーから3度フラットディミニッシュで2度マイナー、こういう進行ってジャズではよく出てくるんですけど、ここでの3度フラットディミニッシュ、これさっきと同じような同じ位置ですよね。でこれが例えばこの F マイナーに対しての C7 の役割がもしかしたらあるかなと思う方もいるかもしれませんけど、ここではまた全然違う機能というか、ここでは D7 の機能になっているので、この F マイナーに対してのドミナントの機能はありません。なのでここではこの3度フラットここで出てきたから、この半音上から次のコードに行ってるようなイメージですね。この3半音上のディミニッシュからこの1度に解決してるような、こういう時っていうのはこの F マイナーに対してのドミナントの機能はありません。それからもう一つ曲の例を出していくと、ソフトリーアズインヤモーニングサンライズで、ここもこのサビの部分も同じように E フラットのキーで1度からこのディミニッシュが出てきますよね。ここもディミニッシュ書いてあったり C7 と書いてあったりすると思います。ここも同じような考え方で捉えることができるの で、ここでも同じようにドミナントのフレーズなんかを使ってみるといいと思います。今回はドミナント7の機能を持ったディミニッシュについてお話していきました。ディミニッシュに関してはトニックディミニッシュだったり、あとさっき出てきたサンドフラットディミニッシュですね、こういった機能もあるので、またそのうち動画に出していけたらなと思っております。この動画が少しでもお役に立ちましたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。